で、500シリーズはですね、マホガニという材をサイドとバックに使っていて、でトップにもマホガニをこれ貼ってあります。でネックもマホガニですので、これ全部オールマホガニですね。全てマホガニ出てきます。マホガニは先ほど300で皆さん聞いていただいたサペレと木の特徴がそっくりです。で非常にですね、上質な柔らかい中域を持っていて、非常にウォームなトーンがするギターです。マホガニをですね、トップに貼ることによってさらにウォームにできるので、スプルースと比べると木が柔らかいんですね、かなり。ですから全体的に中域が非常にこう前面に押し出されたウォームなトーンがするのが分かられると思います。これは500シリーズのオールマホガニですね。はい、続いて、同じマホガニトップなんですけども、これ300シリーズ木が2種類選べるようになりました。先ほどはサペレの300聞いていただきましたけども、今度はですね、オーストラリア産のこれはブラックウッドという木を使っています。ブラックウッドとマホガニの組み合わせ、300シリーズは両方選べるようになりました。ブラックウッドはですね、最近あのギターの材としては非常に注目されている材で、テーラーとしても非常に積極的に使っている木なんですけども、非常にコアと特性が似ているそうです。非常にこう締まった中域を持っていて、いわゆる今風の音がするギターですね、これ。先ほどのですね、オールマホと比べると、広域の出方なんかは少しこっちの方が、ブライトな感じがすると思うんです。オールマホだと。本当にすごいマイルドになりますよね。コアと、ブラックウッドと組み合わせることによって、もうちょっとこう硬質な音になります。300シリーズのブラックウッドとマホガニトップの組み合わせでした。